はい、よろしくお願いします。今回は高校数学の数三複素数の積の図表示丸三をお送りします。で、今回も問題演習デスマ2もありますので、まずここで一回ね動画を止めていただいてチャレンジしてみてください。で、やってもらった後に少しね分かんないのがあれば、今から自分が両方解いていきますんで確認してもらえたらと思います。いいかな。では早速ね1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、タイトルがね積の図表示なんですけど、まあ1番積なんだけどね、2番あの小の方が入ってます。で、問題集かとか教科書を確認していくと結構載ってるのがあって、小の方もなんでね今回入れてみました。ただやり方ね横同じです、基本的にはね。で、どうやるかっていうと、もう、まあ、1番だったら Z1、Z2、2つ複素数ありますよね。で、2番の小の方だったら、まあ、分母と分子っていうのが2つあるわけですよ。で、それを両方とも極形式に変えていきます。あの、計算しないでね、カッコカッコにして計算して、それで解けるパターンもあるんだけど、止まっちゃうパターンも多いので、まず Z1 行きましょう。で、もうずっと極形式やってきてるんで、ちょっと暗算気味でいきます、ここは。2乗して3、2乗して1、足して4だから、ルート4なんで2。で、カッコ、コサイン。ルート3対1ですね。ルート3対1は、これは30度のとこなので、30度を π に直すと6分の π。で、この辺がなんで何を言ってるんだろうと思う方は、ちょっと戻って動画を見てみてください。で、Z2 行きましょう。で、2乗すると4、4、足して8だね。で、ルートをつけると2ルート2になります。で、コサイン、これ2、2対2になってるんですけど、つまり1対1なんだよね。2と2で。で、1対1になってるのは45度のとこなので、4分の π です。直すと。ってことで、両方とも、これでね、極形式に変わりました。ほんじゃあ、こっから Z1、Z2 の極形式求めちゃおうっていう話なんです。結局ね、これにしても、これにしても、こいつらの極形式が欲しいんですよ。図で表す場合はね。で、これを計算してから極形式に直せるやつだったらいいんですけど、直せないことの方が多いんですよね。計算してしまうと。だから先に極形式でやっちゃってください。で、これらはまずここ掛け算ですね。だから4ルート2。で、変革、角度の方は掛け算じゃなくて足し算がルールなので、6分の π と4分の π を足します。で、12で通分すると、12分の2、12分の3。だから、12分の 5π っていうのがわかる。後ろも同じですね。で、これで求めたかった極形式、これでね、出てきたので、あとは図に表します。これどうしようかな。下に書くよりも、右に、まあ、一回書けるかな。行きましょう。で、この図の下は、もうちょっといけるね。書き方なんですけど、いろいろね、まあ、例えばホームページとかさ、問題集とか確認したんですが、なんか二通り書き方があって、で、自分が書くのまず一個書いてみますね。今回欲しい情報としては、その Z1、Z2 までの長さが4ルート2なんですよ。で、変革、角度の方が12分の 5π なのね。で、12分の 5π っていうのは、まあ、最初がね、30度と45足してるんで、まあ、75度なんですけど、だから、75度の、まあ、このぐらいにする？もうちょっといっていいか。まあ、そんな厳密じゃなくていいんですけど、まあ、75度だね、こっちやったらダメだけどね。ちゃんと第一象限のところのこの辺に、こうやって書きます。で、まず、この部分がちゃんと12分の 5π は記載します。こうやって。で、あとさっき言ったように長さ。ここね。ここが4ルート2です。この2つは絶対に書く。必要なことなんでね。で、求めたかったここが、まあ、P とかって使って、まあ、Z1、Z2 今求めたんで、こんな書き方をする。で、大体のものがこれで丸です。自分はこれでいいと思ってるんですけど、で、何があるかっていうと、その参考書とかさ、あの、ホームページとか、まあ、サイト。なんかによっては、元々の Z1 と Z2 も書かなきゃダメですよっていうところも書かったんです。で、これいっぱい調べたんですけど、どっちが正しいかがわからなくて、そう、でも大体のところがこれでいいですって書いてあったから大丈夫かと思うんですけど、もし学校で
習った時に学校の先生がね、その元のも書けよという指示があったら、ぜひそれに乗っ取ってやってください。そんなで減点されたりね、罰食らっちゃうともったいないのでお願いします。まあ、受験で無視するってほぼ出ないと思うんですけど、その早々ね。なのでまあこんな感じでいきましょう。じゃあ2番いきます。もうちょっと右でもいけるかな。で、章の方なんですが、まあ、最初に言ったようにこれも同じです。分母と分子をそれぞれ極形式に変えていきます。じゃあどうすか、分子からいこうか、上からね。1プラスルート 3i、 まあ同じようにいきましょう。2乗して1、2乗して3、足すから4でルートつけるから2です。で、コサイン、今回は1対ルート3です。上のが上がる方ね、1対ルート3だから60度ゾーン、つまり3分の π プラス i サイン3分の π と、これまず上が直せました。で、下もいきましょう。1プラス i ですね。2乗して1、2乗して1、足して2、ルートつけるからルート2ですね。で、コサイン、今回は1対1です。さっきと同じ。45度ゾーンなんで、4分の π プラス、i サイン4分の π と、こうなります。はい、もうちょっと上から書き始めたらよかったね、これね。で、求めたかった、この章なんですけど、これね。で、さっきと違って、今書けたんですが、まず最初分数。で、そのままですね、ルート2分の2になるから、まあ、約分じゃねえや。有理化すると、ルート2になります。ルート2分の2なんだよ、ね。今、こういう感じ。こうなってる。で、こっちは、小の時は引き算です。上から下を引きます。つまり、3分の π から4分の π を引く。12に通分すると、12分の4から12分の3を引くので、コサイン12分の π プラス i サイン12分の π となって、これで変革も分かりました。で、長さも変革も分かって、このね、左側と同じ状態になってるので、あとはそれを図で表して終了となります。じゃあいきましょう。で、まあ、12分の π、まあ、15度なんですけど、まあ、もともとがね、こっちが60度で45だから、60-45してるからね。で、15度ゾーン、まあ、この辺、薄いとこですよね。の、この辺に書いておく。で、さっきと同じで、ここの角度が、12分の5じゃない。おい、ごめん、普通に間違っちゃった。左と同じだっちゃったね。12分の π。で、長さ。がこのね、ルート2です。で、この部分が P のあれか、 Z が置いてないね。ってことは、あれ、 Z 置いてないんだっけ。置き忘れ、うん置いてなかった俺が。だからこういう感じですね。で、終了となります。で、これに関しても元のはないか、これは。これは大丈夫だね。これで OK なんですが、まあ、左側に関しては、まあね、サイトとか、参考書によっては、元のこの2つ、Z1、Z2 も書きなさいっていう指示があるところもあったので、ちょっとね、はっきりした情報をお伝えしてできなくて申し訳ないんですが、まあ、こんな感じで参考にしてみてください。では、今回は、高校数学の数3、複素数の積の図表示丸3をお送りしました。今回はね、最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。で、次回がおそらくドーモアブルが始まると思いますので、もしよかったらそっちの方も見てみてください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。